今回はね、こちらにまして、エビのと野菜の詰め煮という形でね、鳴らして、今、ついていただきたいと思いますね。では、これはね、横浜行った時にね、まあ買ってきたものなんですが、この、わかめも、なんていうとこう、海藻の味がしてよくて、この葉っぱというか、ほうれん草か、まあ甘くて、人参がね、すごく甘いね。で、この、丸いやつをいただくと、こうなってるんですけども、これまた、いいホクホクとした違いに、この、レンコンの、レンコン炒め、味も良くてね、レンコン炒め、タケノコですね、タケノコの味もなかなかいい、さっぱりとした味わいで、もうどれをとってもいい味わいにはなっているなというところがね、シンプルですけどいいなという感じです。どうもありがとうございました。